はい、これがキークローン K2 です。皆さんどうもこんにちは、今村です。今まで何回か動画には登場したんですけれども、ちゃんと動画にしたことがなかったので、このキークローン K2、 僕が長く使っているガジェットの中では相当気に入っている部類のこのキークローン K2 の話を今日はさせてください。キーボードです。キーボードがいいってなんやねんっていう話をするときに、大体みんなキーが打ちやすいとかいう話をするんですけど、まずねちょっと見た目から入っていきたいなと思うのよ。このキークローン K2 パッと見てとりあえず分かるように、グレーなんですけど、グレーがね2種類あるのよ。こう真ん中の深いグレーですね、暗いグレーと周りとかアクセントで入っているちょっと薄いグレーの色、締まってるんだけど少しコントラストというかね、グラデーションがあっておしゃれ。そしてここのエスケープキー、このエスケープキーがオレンジ色でアクセントになっていて、ね、全体的にちょっとね締まって見えるようなちょっとシックなキーボードなんだけど、ちょっとおしゃれ、ちょっと遊びますよっていうこのねおしゃれ感ちょうどいいです。キーをちょっとね細かく見ていくと、一個一個は傾斜がついてるんですね。この真ん中のラインを境にこう上と下がね谷になってて、真ん中に向かってちょっと下っていくような感じで傾斜がついてて、キーが押しやすいとか、あとはキー一個一個もちょっとね R がついてるんですよ。真ん中に向かってくぼんでて、このキーの真ん中中央を指で触って認識しやすいとかね、そういうちょっとね凝ったキーボードっぽい特徴もあったりします。あと一応これは RGB LED ライトついてるんで、ゲーミングレインボーに光ったりします。結構パターンも多いです。僕はあんまりキーボードを光らせても使わないんですけど、そういう感じの見た目っていうところで、これパッと見てもう一個分かるのはキー配列ですよね。僕はUS 配列、信者をいつも標榜していて、かなですね日本語の印字がない、US キーを好んで使うんですけれども、この US 配列で、しかもこのキークローン K2 は Mac 配列なんですよ。ここ見てください。これコマンドキーなんですよね。コントロールキーじゃないので、コントロールこっちにあるのね。あとはこの上のファンクションキーですね。Mac の場合はファンクションキーに結構機能が割り当てられてて、輝度の調整とか音楽の早送りとか音量の変更みたいなのがちゃんと割り当てられていて、印字もされてるっていう、Mac を意識した配列になってます。この US 配列で Mac 配列っていう非常にね、日本で手に入れるにはかなり貴重なキーボードの配列なんですけど、これがまずMac ユーザーの僕にとっては非常に嬉しいし魅力的だよねっていうのとか、10キーレスの 75% キーボードぐらいの配列のものにちゃんとフルキーの十字キーがついているって、これも動画編集するとき結構重要なんで、僕的にはかなりポイント高い。この US の Mac 配列でキーのデザインとか全体の締まりとか、ここのねアクセントのエスケープキーとか、こういうのは結構ね可愛くてお気に入りで、好んで使ったよってとこがありますね。もう少し見ていくと、この外側のねケース、このネイビーかなのちょっとかっこいいケースはアルミニウムのちょっとマット加工がされているようなものになってます。これでね全体がね結構高級感のあるねかっこいいキリッとしたキーボードとしてまとまってるんですよね。で質感もすごくいい。1年以上使ってるけど全然汚れないっていうか、あんまり古くなった感じがしない。左にね一応スイッチ類がちょっとだけあって、これがBluetooth と有線を切り替えるスイッチですね。こっちに入れると Bluetooth で、こっちに入れると有線のモードに変わって真ん中でオフみたいな感じ。でこっち側は Windows と Mac の切り替えボタンですね。このキークローン K2 は Windows、Mac、Android、iOS 対応してるんですが、それの切り替えですね、キーバインドとかの切り替えを行うのがここのスイッチ。こっちに入れると Windows と Android、こっちに入れると、MacOS、iOS っていう感じで USB Type-C の端子がありますね。裏は結構シンプルで、こういう感じで必要最低限っていう感じなんですけど、四隅にねラバーパッド、滑り止め用のパッドがついていて、でここに2つキックスタンドがついてますね。これ今こうやってねキックスタンド上げたんですけども、これ内側にもねちっちゃいキックスタンドがねついてるんですよ。こういう感じで2段階に傾斜をコントロールできると。このちっちゃい方だと低い傾斜、でっかい方だと少し高い傾斜っていう感じで、好みの傾斜を選択することができるという感じ。僕はこのちっちゃい方の方が好きですね。でこういったキーボードはここのキーのスイッチの種類ですね、構造によっていくつかの種類に分けられるんですけども、キークローン K2 はメカニカルキーボードっていうジャンルになります。メカニカルキーボードの特徴は、このキーが沈む深いキーストロークと、このキーを押した時の打鍵音ですね。ちょっと今マイクに向かってやるんだけど、
こういう独特のね打鍵音が鳴るんですよ。だこの打鍵音と深いキーストロークが相まってめちゃくちゃね楽しい打鍵感ですよね。キーを押した時の感覚っていうのがこう生まれるわけですよね。でこの打鍵感がやっぱりちょっとねメカニカルキーボードにねこうハマる理由になるんじゃないかなと思うんですが、本当にキーを押していて楽しいとか気持ちがいいっていうのが出てくる。キーボードとにかくね打ちたくなるっていう感覚がね結構強く発生する生まれるのは、こういうメカニカルのね特徴というか魅力の一つじゃないかなというふうに思います。で細かい話をすると、キースイッチっていうのはいくつかのメーカーがありまして、メーカーごとにいろいろあるんですけども、このキークロン K2 は見てください。こう赤いスイッチが入ってるんですね。これメーカーで言えばガテロンっていうメーカーの、赤軸、レッドスイッチなんですよね。で、同じガテロンのメーカーでも赤とか青とか、茶色とか、緑とか、いくつか種類があるんですけども、そのキースイッチによって打鍵感打鍵音が全然違うっていうのもこういうねメカニカルキーボードの面白いところなんですけども、一般的に、どこのメーカーでも赤軸レッドってついてるものはだいたいちょっと静かな傾向にあって、で青ってのは一般的にちょっとプチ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 した高い大きな音が鳴るような、モデルが多い。で茶色がその中間みたいなことが多いんですけども、僕は結構ね、この赤軸の打鍵音っていうのが結構好きで、赤軸の打鍵音って、静かって静音タイプって言われることは結構多いんですけども、世の中にある他のキーボードと比べると、結構音は出るので全然ね打鍵音としてはね楽しい方というか全然感じられるし、これぐらいの音がなんかちょうどいいというか楽しいって僕は思いますね。ちょっとマイク持ってきたんでこのキーの音を聞いてほしいんですけど、真ん中のキーはこういう感じで、スペースキーじゃないエンターキーリターンキーかはこういう音が鳴ります。全然違う。全然音違うでしょ。でスペースキーはちょっと軽い音がします。これカシャってこうスペースキーっぽい音がしますね。こうキーによって若干音が違うっていうのも結構ねメカニカルキーボードの面白いところですよね。ほら見て、これとかなんかあれだよね、静電容量無接点みたいな音がしてる。スコスコスコっていう、ちょっとこう高い音が含まれてるけど、このリターンキーのカシャンっていうちょっと低めのカシャン音すごくいい。若干ねこのスペースキーのねカシャカシャ感、こう乾いたカシャカシャ感がねもうちょっとねなんかこう低音が欲しいなとか思うんですけど、全般的にすごくいいですね。これシフトキーのちょっと鈍い音とかいいよね。ほらこっち全然違う。こっちはこんな感じ。はい、という感じでキークロン K2 でした。実は、これもう1年半ぐらい使ってるって話したんですけども、最近新しいキーボードをですね買いまして、それが今度届く予定なので、それもですねちょっと紹介したいなってことで、代替わりをする直前にちょっと慌てて、レビュー動画を撮ったような感じです。結構ね次に届くキーボードも熱々のキーボードだと思っているので、よかったら高評価とチャンネル登録をして次の動画を見ていただけると嬉しいです。というわけで今村でした。じゃあね、バイバイ。メカニカルキーボードは最高です。